はい、画家の細作です。今回はこの横長の作品を紹介します。これは木が黒炭ですけども、結構木目がはっきりと出ている珍しいタイプの木だと思いますけども、これは面白いなと思って作品にしました。これ横から見ると分かるんですけど、実は横には金箔が貼ってありまして、ちょっと一部しか見えない、本物をちゃんと見てもらわないと分かんないような作りになっています。この桃とかはうちで採れたものですし、他のものを自分が好きなものを集めて描いています。ちょっと分かりにくいんですけど、ここにこう丸いこう穴が開いてるのが見ると思うんですけども、そこにこう3ミリの、竹の杭を、打ち込んでるんですね。それを、本物と、描いた傷とを混ぜ込んでこう見せているっていう、ちょっと不思議な感じになっていると思います。はい、じゃあ作品の問い合わせは下の方にお願いします。